厚労省が発表した2020年の都道府県別の平均寿命調査で、沖縄県は女性が 87.88 歳、男性は 80.73 歳となりました。平均寿命は女性が前回2015年の調査と比べて 0.44 伸びて、男性も 0.46 伸びましたが、全国順位で見ると女性が前回の7位から16位に、男性は前回の36位から43位となり、いずれも順位が後退しました。順位の後退について県は、働き盛り世代において高血圧や糖尿病などの生活習慣病の合併症での死亡率が高い状況にあることが背景にあると分析しています。